州から東海地方にかけて雨でところどころ雨が強まっています。この時間、三重県の尾鷲市で52ミリ、非常に激しい雨となっています。この後の予想される雨の降る量を見ますと、九州から東海地方にかけて100ミリを超える大雨となりそうです。特に四国から東海地方にかけての太平洋側、明日昼までの24時間に200ミリから250ミリ、1時間に50ミリ以上、場所によっては1時間に80ミリを超える猛烈な雨が降る恐れがありますので、土砂災害にも警戒してください。それでは明日の天気図です。台風は